赤。あ、ここの辺りのボス猫が来た。赤が警戒し、赤。ボス猫が来た。赤。赤がこっち見てくる。ボス猫警戒して。ボス猫警戒して。おい、しょんべん引っ掛けて。おい、しょんべん引っ掛けずだの、ボス猫。いいよ、そっちが。そっちがだったら。くっそ、こいつら正面引っ掛けやがって。赤が逃げ出した。攻撃しようとしてる。あいつがマジで強い。真ん中の列にいるボス猫。見えるかな？マジでここら辺一帯の野良の頂点だからさ。